先ほどの動画を見てなんじゃこの音はと思う人も多いと思うんですよ。むちゃくちゃいいですよね、レースカーそのまんまの音。これね、車両はねミッドナイトさんの GT3RS 後期型ですねを、まあ、ベースに少しだけいじった車両なんです。もうほとんど、ね、ノーマルといっても差し支えのない車両で、何をいじったかというと、まずこのダンドンレーシング、こちらのねタコ足というか、まあ要するにまあエキゾーストのコンプリートですね。で値段がすごい12,000ドル、だいたいねこれにね送料とかあと輸入時の、まあ、消費税とかいろいろ足しちゃうと多分160万ぐらいいっちゃうのかな、これ、まあ、適当に大雑把のどんぶり勘定なんですけど。でこれがねインコネル製ので触媒付きのストリート仕様、ここが太鼓、ここが触媒、まあこういうマフラーなんです。でこれであの音を出してます。まあ自分もねいろんなコンプリートのマフラー見たけど K2B の F54 の次にこれ高いです。ちょっとびっくりしました。で、あとですねこれもね次のもすごいんだけど DG5 T-TECさん、これあのポルシェ用の DG5 の、サスペンションなんですけど、この T-TECさんで1000倍になっています。でこれが T-TECさんのホームページなんだけど、ほんとねこれ冗談抜きで最強です、最強。あの筑波で頭取るんだったらこの T-TECさんの DG5 これをつけないともうねちょっと厳しいと思います、正直に。そんくらいすごい足です。であとですねドライバー、この高木慎選手、この方が乗っかるんだけど、この方すごいのが一発速いんじゃなくてセットアップもまあすんごくいいんですよ、うまい、さすがと思うくらい。で、まあ、この高木さんが乗っかられて、昨年度はまあ58秒台だったんですけど今年はどうなるか楽しみですね。まあ、そんな感じで、今回のイベント始まりました。はい、今日の撮影はね例によってこのミッドナイトポルシェ GT3RS 後期で、今気が付いたんだけどドア開けるとミッドナイトカースペシャル、やっぱかっこいいステッカーっすね。でこれに、今日は何時を出るか、まあ期待してます。でこのね GD5 これがねすごく効いてるらしくて、すごい今日期待できるので楽しみにしてます。あとでまたね詳しくいろいろ紹介すると思うのでよろしくお願いします。今ねオーナーの帽子から、情報いただいたんだけど、タイヤのね空気圧右後ろ右前、ほんであと左前は同じ空気圧で、このね右後ろか左後ろか左後ろだけエアを低めにしてある。なんでかっていうとドライバーの高木さんがどうしてもここだけねエアがね圧が上がっちゃうということなので、そういったちょっとあのバラケ気味のセッティングにしました。ちなみに高木さんとノブ、さんでございます。この高木さんの、ノウハウらしいです。そういう指示のセッティングになっております。なんかプロ同士が何を話してるのかちょっと気にかかるけど、まあ、そんなところでございます。このステッカー土屋圭一さんの、サインが入っています。今ね2部屋でねクラッシュがあって、86がケツからドカンといっちゃったんで、さっきまで、赤で中断でした。で再開したのでまた競技再開です。はい、高木さんが今分かりました。で今ベルト締めていろいろとやってます。いやーなんかね乗りもしないんだけどすげえねドキドキしてるのこっちが、やばいな。いやー本当いいね数字出してほしいなとね勝手に思ってます。
ドキドキこっちが。いや本当に。川田さんがカメラセット、カメラをセットしました。いやとにかくねいい数字出るのを期待してます。はい、ウォーマンのウォーマー外して、今から車を上げて、下ろしました、どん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 その音が近づいてきて、ドキドキしてます。あとは高木さん頼みだけです。高木さん出動しますか。ヒットロード入ります。入りました。ヒットナイト GT3RS、激しく期待したいと思います。あ、なんかグリーンの車両も行きましたね。はい、高木さんが今コースインしました。いやドキドキすんな。ちょっとかっこいい数字を見たくて見たくてしょうがないっす。はい、止まった。なんか起きた。どうやらシルファストリーのマシンがダンロップ。ダンロップで、ね、1台止まってるらしい。マシントラブル何か発生というところでマシンをグリッドに止めました。で高木さんが。いい音。はい、高木さん登場。6秒28出ました。高木さん神だ、神。歓喜に沸くミッドナイトのピット、ミッドナイトのピットでございます。いやー、みんなで湧き上がっております。早いなー、マジで。はい、高木さんのおかげでございます。早い、神のお帰り、神のお帰りでございます。1回目の結果なんだけど、どこだ、これ、高木真一さん、KTC ミッドナイトポルシェ by
ティーテックで、これ何秒なんだ、56秒287、56秒287、むちゃくちゃ速いです。はい、1本走った後に、ミッドナイトさんの GT3RS 浮かしてタイヤウォーマーで、加熱中です。なんかね、今日天気予報で雨がね降るらしいんだけど、ギリギリ持つような気もするのね、天気が。天気持つんだったらもう一発決めてタイム短縮狙いたいところだと思います。ということになります。そして、エンジンがやはり